シェルマン銀座本店の中野です。よろしくお願いします。はい。ではまず自己紹介からお願いします。はい、では改めまして、シェルマン銀座店の中野と申します。主にこのお店のブログ、一期一会ブログというものを担当させていただいております。いつも見てくださっているお客様ありがとうございます。初めての方は初めまして。今回は、スタッフ愛用の時計の紹介という企画を今回始めることになりまして、その1回目をですね、僕が担当させていただくことになりましたので、どうぞ最後までご視聴のほどよろしくお願いします。はい。では今愛用している時計は何ですか？はい、今僕が愛用している時計は、パテックフィリップのリファレンス3548、ゴールデンエリプスと言われるモデルで、ダイヤルがブルーのカラーで、ケースの素材はホワイトゴールドのモデルを愛用しています。ゴールデンエリプス、それはどんな時計なんですか？はい、このリファレンス3548というモデルは1968年に、誕生したゴールデンエリプスのファーストモデルの一つなんですね。でゴールデンエリプスってご存知の方も多いと思うんですけれども、1対1.618の比率、いわゆる黄金分割とか黄金比とか呼ばれる考えを元にされていて作られたデザインで、このいわゆるオーバル型のシェイプですよね、これが非常に有名なモデルだと思うんですけれども、僕個人としてはですね、ゴールデンエリプスで一番重要な点はこのデザインの主導がですね、パテックフィリップ自ら行ったということがですね、一番だと思ってるんですよ。ゴールデンエリプスが登場するまではどうだったんですか？そうですね。というのも僕たちが言う例えばアンティークウォッチとかヴィンテージウォッチの時代っていうのは、主にそのケースのデザインはブランドよりもケースのサプライヤーが主導で行うことがほとんどだったんですよ。例えばそうですね、50年代とかであればパテックで有名なモデルでリファレンス1593って呼ばれる、いわゆるフレアードって呼ばれるようなデザインのいわゆるレクタンギュラーウォッチの一つなんですけれども、それがあるんですが、あれもですね50年代のパテックを代表する非常に有名なモデルではあるんですけれども、じゃあケースのデザインをパテックがやったかっていうとそうではなくて、やっぱりあれもケースのサプライヤーからの提案で、それを使ってパテックフィリップのフレアードと呼ばれるスタイルで1593とか、他だとリファレンス2442とかっていうのが作られたっていうところで、やっぱりこのケースのデザイン自体はパテックフィリップが行ったとはこの当時ではと言えないんですよね。でもゴールデンエリプスは違うということですか？はい、ゴールデンエリプスは実はパテックが初めてデザインの主導を行ったモデルと言われてるんですよ。で加えてですね、当時の工作技術だと実はこの一見シンプルなんですけれども、オーバル型のシェイプを作るのって実は非常に難しかったんですね。にもかかわらずそれを量産体制に乗せたっていうのが非常にパテックのウォッチメイキングの歴史の中で僕は非常に重要だなと考えてまして、でこれの後年にですね、皆さんご存知のノーチラスですね、ステンレススチールより硬い素材を使って複雑なデザインを用いて、デザインされた時計が誕生するんですけれども、きっとですねこのノーチラスの誕生にはこのゴールデンエリプスの制作のノウハウっていうのは僕はきっと生かされてると思っています。なので僕たちが普段言うヴィンテージウォッチ、アンティークウォッチっていうのは職人が手で作る領域が非常に多い時計なんですよ。でノーチラス以降の現代に至るまでの時計っていうのは逆に工作機械が進化したことによって作られている時計で、ちょうどゴールデンエリプスっていうのはそのヴィンテージと現代の時計の橋渡し的な、存在といえるモデルかなと僕は考えています。そもそも中野さんはどういう経緯で
ゴールデンエリプスを愛用することになったんですか？そうですね、そもそもまず初めてゴールデンエリプスの存在を知ったのって何年前だろう、もう 2,3 年前ぐらいになるのかな。初めて僕が機械式の時計を買おうと思ってたんですよ。当時現行の時計だったんですけれども、で何買おうかなって思って時計の雑誌いろいろ見てた時期があったんですけど、その中である雑誌がですね、パテックフィリップの当時の全モデル紹介という特集を確か組んでいて、その時に見たのが初めてだったんですけど、パテックって言ったら、うちのお客さんとかも僕もそうなんですけど、カラトラバっていう方は非常に多いじゃないですか。なんですけど僕もそうなんですけど、実はその当時パテックフィリップの時計のそのモデル紹介見てて一番綺麗だなって思ったのが、実はカラトラバじゃなくってゴールデンエリプスだったんですね。ずっとこれなんでかなと思って不思議だったんですけど、それはきっとさっきお話しした黄金比と呼ばれるそのデザインの考え方がきっと理由なのかなと思っていて、黄金比っていろんなものに使われていて、例えばそうですね、美術品とかでしたらモナリザの顔とかは多分黄金比使われてたはずですし、あとミロのヴィーナスですか、あれも体の部分に黄金比の比率でのデザインってやっぱ使われていて、いろんなその有名な美術品アートに使われている、そういうものって僕たちその美術アートの知識なくてもやっぱ単純に綺麗だなって思うじゃないですか。だからこのゴールデンエリプスに関しても多分一緒で、その当時時計の知識がほとんどなかった僕もそういうデザインに基づいたデザインが全然もうシンプルに感情的に訴えかけてきて、綺麗だなっていうふうに思ったのが理由だなと思ってるんですよね。中野さんはその時計どういうシチュエーションで使ってますか？そうですね、まずやっぱりこういうシンプルなドレッシーな時計なので、今日着てるようなスーツのスタイルもバッチリ合いますね。で特に僕なんかもこれ自己満足なんですけど、文字盤の色とあとこのオーバルのシェイプ、ちょっと流線形なデザインあるじゃないですか。なので青いちょっとネクタイとあと模様をペイズリーにしてちょっと微妙にケースの形と文字盤の色拾うみたいなのをなんかちょっと個人的には遊びでやるのがちょっと最近のマイブームかなとは思ってます。あとそうですね、結構逆にお客さんによく聞かれるのが、こういうドレッシーな時計なのでスーツとかじゃないと似合わないですよねなんていう風に言われることって結構多いんですけれども、個人的にはそんなに型にはまらずに楽しんでいいかなと思っていて、というのが、この、ゴールデンエリプスって、68年誕生で大体70年以降のものが多いんですけれども、いわゆるその70年代って流線形のデザインとかカラフルな色を使ったいわゆるスペースエイジとかいう人もいますかね、そういう時代の時計のやっぱり一つでもあるのかなと思っていて、クラシックな顔つきでもあるんですけど、逆にちょっと宇宙というか SF チックな佇まいというかちょっと雰囲気も僕は感じるんですよ。なので僕なんかはそうです、世代的にスニーカーというかエアマックス直撃世代なので結構そういう格好普段休みの日するんですけれども、ジーンズで、カットソーで靴はエアマックスでカジュアルなんだけれども、でも時計はゴールデンエリプスっていう合わせ方も実は結構ありなんじゃないかなと思っていて、本当にスーツからカジュアルまでもういろんなシーンで型にはまらないで楽しんでいこうっていうふうに考えてます。一期一会ブログご覧いただいている方ならもうご存知と思うんですけども、中野さんといえば腕のりですよね。そうですね。そのゴールデンエリプスのつけ心地どうですか？いやこれね、腕のりねめちゃくちゃいいですよ。
ゴールデンエリプス、結構いろんなバリエーションあって、どちらかというと自動巻きの方が長く作られてるんですよね。40年ぐらい作られてるんですけれども、ちなみに40年作られてるのってパテックのカラトラバの96とその自動巻きのエリプス、ぐらいしかないと思います。単独のリファレンスで40年近く作られてるのは。で、ごめんなさい、それでただ自動巻きのやつはちょっと僕の腕には大ぶりなんですよ。合わなくはないんですけど、僕ちょっと腕細いんで、個人的にはこの手巻きのやつがすごくまず合うなってところと、あとね、結構ゴールデンエリプスって世代によってケースのシェイプ実は違っていて、このファーストモデルの3548って実はゴールデンエリプスは結構丸みを帯びた形をイメージされると思うんですけど、これはちょっとエッジが立ってるんですよ、ケースに。これは多分工作機械が当時の限界でこういうエッジの立った形にしかできなかったっていうのはあると思うんですけど、結果的にこの3548はこれしかない佇まいがあって、このですねエッジが立つことによって結構ね、これ厚みをね歴代のエリプスの中では感じやすいモデルで、この厚みが感じられると確かに小ぶりなケースではあるんですけれども、比率で考えればそのケースが小さいものに対して厚みがそれなりにあると比率だと分厚くなるんですよ、時計って。なので確かにケース系だけで見ると小ぶりなんですけれども、立体感が他のモデルよりも出やすくなるので腕元での存在感ってすごくまずあります。でこれはね結構さっき話したリファレンス96カラトラバの最初のモデルにも近いことが言えて、あれも小ぶりなんだけどケースの、エッジとか厚みは結構あってケースに対して立体感感じやすい時計なんですよ。なので結構ですねエリプスもそれに近くて小ぶりなんですけど本当ね腕乗せると存在感非常にある時計なので、これエリプス気になってる人一旦ちょっとこれ腕乗せてほしいんですよね、試しに。もうお店来てくれたら僕の時計あれば乗せてもらっても全然構わないんでお貸ししますんで、これはねファーストモデルならではの腕取りだなって僕は思ってますね。これからゴールデンエリプス欲しいっていう人はどうしたらいいですか？そうですね、ゴールデンエリプス正直一昨年くらいまではそこまで見つけるのが難しいっていう感じではないかなと思ってたんですけど、ここ何ヶ月かぐらいですかね、ちょっと見つけにくいというか値段がなんかちょっと上がってきちゃってるなと思っていて、その結果ちょっと手に入りにくいなっていう印象があるんですよね。なのでなんでだろうな、多分時計のトレンドが多分変わったっていうのが一つあるのかなっていうところと、あとその去年が2024年のパテックの新作でゴールデンエリプスのブレスレットとケース一体のモデルが出たんですよ。あれがね評判がいいんですよ。うちに来てくださるお客さんとか実際にその見て触れた方とかの声も聞くと、あれいい時計だよねっていう方が結構多くて、それで注目してる人が前と比べて増えたっていうのもひょっとしたらあるかもしれなくて、なので場合によっては今年のどうだろう春以降とかもうすでになのかわからないですけど、ゴールデンエイプス今まではねあんまりすごく注目されたりとかブームになるような時計ではなかったんですけど、なんかブレイクする可能性あるなと思っていて、本気で好きで今なんか欲しいな探してるなっていう方はチャンス逃さないでほしいなっていうふうに思ってるんですよね。なので、例えばうちだったらもう間違いなく僕シェルマンで一番ゴールデンエイプス好きな自信あるんで、入荷したらもう絶
対ブログで真っ先に紹介しようと思ってるんで、撮影するぞって思ってるんで、ブログはもちろん見ていただきながら、順次インスタグラムとかオンラインショップの方にも掲載しますので、そこですね、ぜひチェックしていただけるといいかなと思っています。はい、では、シェルマンのスタッフ愛用時計紹介第1回目、私銀座店中野のパテックフィリップ3548ゴールデンエリプスのご紹介でした。皆さんいかがでしょうか。これからですね、このチャンネルでは、皆さんに楽しんでいただけるような、投稿をですね、これからも行っていきたいなと思っています。ぜひですね、今回の動画見ていただいて楽しいなとか面白かったなって思っていただいた方、ぜひ、チャンネルの登録と、あともしよかったらいいねの方を押していただけるとすごく嬉しいです。ではまた次回お会いしましょう。